間違って日本にいない人の手続き受けちゃった場合に帰ってこないといけない。なのに先生はできるって言ったじゃないか、帰ってくるんだったら飛行機代を出してくれ。事例1の方ですね。お客さんから、問い合わせ相談の方から、私は日本人です。外国籍の人と結婚をしました。日本で一緒に住みたいので外国人配偶者を日本に呼びたいです。で問い合わせが入ったと。